はい、今日ですね、お待ちかね DJ 社長とのコラボはどんな効果があったのかというテーマでお話ししたいと思います。 DJ 社長とのコラボに何したかっていうと、令和の虎で共演させてもらった後、先方のライブ配信で、今日が10月の7日か7日時点で130何万再生とかされていて、かつ年収チャンネル、ストックさんチャンネルとかも出てもらったんですけれども、一個一個お話ししていきたいと思います。まず Twitter からで言うと、 Twitter は結論やってよかったんじゃないかなというふうに思ってます。その理由として、まず数字的な部分で言うと、簡単に言うとフォロワー数が約3倍になりました。もともと5万人ちょっとだったと思うんですけど、今15万人ちょっとなので、だいたい3倍、フォロワー数が3倍でエンゲージメント数っていうんですかね、難しいんですけど、がだいたい1.5 倍から2倍ぐらいになりました。なのでエンゲージメント率は下がったんですけども、総数は上がったという風な印象があります。ツイートによってはバズるバズらないってあるんで比べづらいんですけども、まあ分かりやすいので言うと、試しにゴルフのスイング動画みたいなのを上げたんですけども、コラボ前に上げた動画が2万1000再生、まあ、動画って表示された後多分何秒かしっかり見ないとカウントされないんで数字としては大きくないんですけど、動画が元々上げたのが2万1000再生とかだったんですけど、コラボ後に上げた動画が 3. 点何万再生いってるんで、シンプルに 1.5 倍以上みたいな感じかなと思います。ツイッターのアナリティクス開いた時のインプレッションも、もともとコラボ前は5万フォロワーに対してだいたい7から9万インプレッションっていうのが平均的な数字だったんですけども、今は15万とかほとんどかなという感じです。なのでインプレッションも2倍ぐらいかなっていう、だからフォロワーは3倍になったけどインプは2倍までしか伸びてない、シンプル比例はしなかったよみたいな感じですね。なのでそのフォロワーの質みたいなところで言うと、まあちょっと話変わってくると思うんですけども、拡散力みたいな感じで言うと確率に伸びたかなと。ところが、まあこれツイッターの特性でもあると思うんですけども、そういう意味でやってよかったなと。ただ注意点としては、僕らの場合って結構そのストーリーもありきでの拡散だったんですよね。要は無意味にプレゼント企画とかやって無機質なフォロワーを増やすんではなくて、プレゼントってリスクありませんみたいな、そういうやり取りだったりとか、実はファンなんですみたいなストーリーありきで、先方のチャンネルにもしっかり出て僕のキャラクターとかも認知してもらったっていうのも、その無機質なフォロワーとはちょっと違って、ただ増えただけではなくて、多少は人間性みたいなところも認知した上でのフォローっていう形になってる人が多いと思うので、なのでまだわりかしいい数字になったんじゃないかなと思います。その後似たようなプレゼント企画した人は同じような数字が顕著に伸びたかっていうと、そうではない気がするんで、まあやり方は結構重要かなと思いました。これがツイッターの効果ですね。 YouTube に関しては結論あんま意味なかったなっていうところが本音のところです。プラスかマイナスかで言うと、数字っていう意味ではプラマイゼロぐらいな感じですね。というのも DJ 社長とのコラボしてフォロワーがガッと4万人ぐらい、もともと22万が26万とかになったんですよ。その次出した動画が7位とか8位だったんですよ。なんで4万増えたのに7位8位ってことはほぼまあ見てないんで、再生数っていうところにはほとんど意味なかったなっていうところが数字的な部分になります。ただ副次的な効果はかなりいろいろあったなと思ってまして、例えばなんですけど、僕内定チャンネルとかやってるんですけど、 DYM さんに雇ってもらって、ね、話してるんですけども、内定チャンネルに出てくれませんかって DYM がいろんな人にオファーをした時に、みんな結構な確率で OK してくれるんですよ。内定チャンネルは5万人も行ってないぐらいのチャンネル登録なんですけども、それより多い人とかも出たいですみたいな、要は僕とコラボできるみたいな価値が潜在的に上がったのかなっていうところが見えないところで結構価値を発揮していて、内定チャンネルも株元に費用を払ってるんだけど、株元が出てなかったら本来かかってたコラボ費用が株元の認知度とかブランド力が上がったおかげで払わずにコラボできるようになったみたいな、簡単に言うと10万人の人にコラボしようって言ったらお金かかるんだけど、そこに DJ 社長とコラボした株元が出てるから、向こうはでコラボさせてくださいみたいな感じで内定チャンネルに出てくれる。そうすると株元さんとコラボできましたみたいな投稿ができたりするじゃないですか。 DYM 側からしたらラッキーこの日を浮いたぜみたいな感じになるっていうところですね。そうすると僕が DYM からもらってるお金があるんですけども、そこで出せるバリューっていうのが発揮できるんで、まあ、結果クライアント満足度につながり継続率につながるみたいな、そういう意味での副次的な効果はすごく感じてます。多分これはこれだけではなくて、多分年収チャンネルとかそういうのももろもろ含めて、これからコラボしたいってなった時に、やっぱあの有名なみたいなところが DJ 社長の前と後で本来かかってたコラボコストみたいなのがどんどん削減されていくんじゃないかなみたいな。で多分実際見てる方々も僕の印象って
ね、なんか自分で言うのもなんですけど、 D 社長のコラボした後ってと前って多分まあちょっと変わったと思うんですよ。すげーみたいな気持ちがちょっとプラスされてる人も多いんじゃないかなと思います。実際僕自身は何も変わってないんですけど、あそこでコラボできたすげーみたいなのがあると、見えない効果っていうのが、まあ、お金になっていくみたいなところがあるんで、あきさんなんか、まあ、僕らの場合はですけど300万円コラボ費用みたいな払ったっていうところの回収は容易なんじゃないかなと思います。さらに言うと、年収チャンネルで案件を募集したんですね。僕に職業体験させてくださいみたいな案件を募集して、それで D 社長とのコラボ後ですね、福岡の会社から連絡が来て、福岡に飛んで福岡の会社の職業体験をするっていう案件動画を撮ったんですよ。それで、まあ、結構のお金をいただいてるんですけど、これも D 社長とのコラボがあったから決まった話なんじゃないかなって思ったりもするわけです。そういう意味でこうお金の回収は結構容易にできたかなっていう部分があります。まあ、あとですね、